新リーグになるんで、来年はそこでまた新しいライナーズを見せれるように頑張りたいと思います。特に、まあ、家族と一緒に、はい、いいように過ごしてます。まあ今の奥さんと付き合ってる時の話なんですけど、デートに出かけてたんですけど、僕の誕生日だったので、で出かけてたんですけど、帰ってきたら部屋になんか見知らぬもの大きい箱が置いてあって、何やろって思ったら、実はその地元の友達がこう僕にサプライズをしようと思って、家にこうサプライズで来たんですけども、僕は出かけてていなくてプレゼントだけ置いて帰ったっていう、それもめちゃめちゃいいやつで、めっちゃ高い空気清浄機で、めっちゃ嬉しかったんですけど、その喜びもこう伝えれず、後からそれは言ったら、後からちゃんとこれ言いました。それはすごい記憶に残ってます。ごめんと思って言いました。